短めです。明日のためにやることが莫大になるのですいません。しおさんこんばんは。翔太こんにちは。アイドルと特徴なかったから、なかった、出会ってなかったの。すぐさらすいすんツイートねしろのラブタンやっほ。今日は来てくれてありがとうこんばんざい、つきたねえ、ちょっと早いかもしれないから、ちょっと撮っておこう。感激感激でもちょっとダメ、反応はもうちょっと置いときます。そらくんこんばんは。ピースやっほ、みちやん、やっほ、みちやん、翔太こんばんは。すでに眠そうで草、全然眠くないよ1時とかはいつも眠たくない。あ、やばい、癖で。こんばんは、今日は楽しかったね、ありがとう。明日も楽しみにしたら本当に久々に話したね。僕の1ヶ月分でしょ。キーさんこんばんは。ゴールさんこの時間に起きてるの珍しいと思ったけど、今日遅かったもんね。まずこんにちは、福くこんばんは。明日は本当に来れる人は全員来てほしいよ。なんか最近卒業するメンバーをあんま知らないとか、最近してくれた方とかね、とか周囲のことも最近してくれたとか、逆に昔から知ってるけど最近行ってないしとかなんかそういうなんかいろいろあるかもしれない。明日これ本当に来れる時間だったら絶対に来てほしいです、うん、心から感じですね。キーさんこんばんは、コールしてくれたまさこんばんは、クックこんばんは。今日はみーちゃん、今日はみーちゃん、ゴスレイちゃん、その反応があふれる。本当にね、あのね、二人をねちょっと昔から知ってるからで、ちょっと涙出そう今今日はね、涙腺が弱いんだよね。こらえてるよ。まだね、早すぎるかもしれないからねもうちょっと反応さっき帰ってきた、そうだよね、それもさっき帰ってきた、帰ってきて髪の毛がぐしょぐしょすぎたから巻き直す、すぐ始めました。前髪はやり直してないからぐしょぐしょのまま、うん、まいかーみたいな感じで、ちょっと落ちてたけど、しおるちゃんの肩見たら、肩好きなの？顔だった落ちてたの？それは元気あげるから。でもさ、落ちるときは誰にでもあるからさ、そういうときは落ちる分落ちて、落ちた分しおりが上げてあげたからねケンさんこんにちは、セミタンやっほ。全然話したりしなかったから時間はもっと話し、まあね、今日はね話したりなかったから、そう今日はねちょっといつもより短かった。でも思ったより話したね、止められるまで喋っちゃろうとよかった、何の話ができたね。しかもなんか平日に合ってるのがなんか不思議な気持ち、不思議な気持ち。ちょっとお茶飲みます。めっちゃ夏に風邪ひくんよ。だけ風邪予防の緑茶と紅茶がおすすめ。皆さんはぜひ取っていきましょう取っていきましょう。ゴスレイちゃんチラ、明日に行くからその時またね、少しでも話したらいいね。ピーやっほ、キーさんあらやっほ、今日はキラキラ光っててね、可愛かったよ。ミサさんこんにちは、一緒に配信開始とこの花イントロすごいダララララ、本当にね今日メイさんとね出演前に話しててね、なんかメイさんとかなんか初期面あるあるなんだけどさ、泣かそうとしてくるんだよね。で、しおりがあうるってなって、やばいってなったらエモい話しだすの。なんかそういうなんか暗黙のじゃないけど、なんかそういう流れがあって、いつもしおりがちょっとでもうるったら泣かせに来るんだよね。リマさん、サさん、ふみ、ジュリちゃん、メイさんで、今日はそれで泣かされたなんかね、今の中でいるけど、この花はね、この花咲夜姫っていう曲はなんかバンドジャパンの中でなんか
イベントとかが行われて、なんか初めて披露したのがちったり3人だったの。真ん中がめゆさんで、しおりとあゆちゃんで、なんかめゆさんしか、まあ、1人のパートはなくて、しおりとあゆちゃんはずっとうろうろしてるみたいな、なんか、まあ、バックダンサーみたいな感じでも、なんか本当にその時しおりあゆちゃんは昇格して半年ぐらい、しおりは昇格して2ヶ月とかそんぐらいだったんですよ。なんか本当に全然出来上がってなくて、ほんとついていくの必死状態2人とも。でその2人の真ん中にもう超レジェンド、何も心配のない名称、差がすごすぎて、ずっとしおりとあゆちゃんがダンスも歌も歌詞ももうちゃんと入ってない、なんか2人はなんか名誉なんか汚したいんかみたいな、出んなみたいな、めっちゃ落ちて2人で愛ちゃんと泣きながら練習したっていうエピソードをみえさんの時話してて懐かしい。室さんおやすみ、あやしよしぼやっほー、かりともさんこんにちは。15名だからね、それで短かったのってまあね、初めてかも、そんなに連続でやった人、そんなにくちゃ初めて見た。そう、修理も初めて見た。どこで買ったんだっけ、これ。なんかね、コンビニだよ。なんか 1.5 とか重いけどさ、500ミリすぐなくなるじゃん。このぐらいが好きよ。これか紙パックのでかいやつが好き。1ミリリットルぐらいの。違った、1リットル。どこで買ったんだっけ、なんかあんまり見ないコンビニで。泣かせたいのかも、あんたも。ふーちゃんこんばんは、ねえ明日楽しみにしてる、ふーちゃん、ふーちゃん寝るのしまた明日ね、おやすみ、寝るのかい。いやあ明日は来てしまいますけど、まつげ落ちてきたな急に話変わる。残った全部作って方全部、あ今日持ってたの使ったの、なんかカクカクじゃね、カクカクなんだけど。エナちゃんやっほー、エナちゃん、止まったときで、クララさんこんにちは、ゲジマユさんこんにちは、リュブチヤやっほー。今日もなんか写真載せてくれてた。おやすピーマンの肉詰め、寝るの明日ってさ、ちなみに何時まで仕事、お箸バスに無事乗りました、気をつけてきてね。来月私また待ちパシに行く。え、もうなんかめっちゃ下がってきたんだよね、ほら。まあでもやらんかった時よりは全然いいけど、やっぱあのさ直後やばいやん、めっちゃよくて、あれを知ってるともうって感じだよ。ギュイーンくらいだったのに、マスカラしなくてもどんだけメイクしてもギュイーンだったのに、今はもうメイクしたら落ちるし、なんか目尻だけ下がってくんの最近、こことこれだけ下がってくんの、気になっちゃって、気になっちゃって、ね、こんばんは、クルーさんこんばんは。下がってる、まず気になる、そう超気になる、そこだけやりたいぐらい。でもそんなジャム行きないですね。ラプンツェル、やっはやっと来れた、確かにちょっと久しぶり、元気したろ、マジで早いね。でも初めて待ちパスしたからね、その経験も初めてだ。明日はね、ライブ前に美容院行くんですよ、からね、早くならない、しかも入り時間が激早い。やっぱりしおりが一番安心する。嬉しい、安心するっていいね、なんか。最近疲れ続けてて寝落ちしちゃうの？そういう時もあるさ。けいちゃんさんこんにちは。昨日も寝落ちしてた、配信の会社。昨日何時にしたっけ？ちょっと覚えてない。すごい。明日はね、ちょ、昨日はね、頭回ってない、昨日はね、何でしたっけティーンさん、シネマグラフいい曲すぎる、気づいた、シネマはもう、ね、いい曲ってことに気づいたらおしまい、もう果てしなくいい曲だからね。しかもなんかその時の感じによって違う曲に聞こえるんだよね、ハッピーな時とか
なんか割と心が晴れやかな時にはなんかエモいけど、なんかもう颯爽としたというか爽やかな曲にも聞こえるし、すごい感情って時はもうすっごい重たい曲にも聞こえるしって感じだよね。私もみじろちゅうの早川調節とかできんの？おー調節とかできる。ほらほら、ありがとう。監督上道場ありがとう。私おめでとう、動いてる勝利見るか本当に勝利え嬉しい。ロスってたのロスってた。赤くなってきた。これはなんだ、アレルギーか。チャコジさんこんにちは、声かけていただいてありがとうございました。ゆっくり休んでください。ありがとう。知らだからあちらも試しやすい。あーなるほどね、いいね。知り合い、東京の知り合いみんなさ大学の友達しかいないからさ、美容系っていないんだよね。代わりにボイトレは友達のお母さんがやってるとこに行ってる。だからめっちゃ時間の融通聞く。それぐらいかも、こっちの知り合いの。えなんか、得させてもらってる。ではでは失礼します、ありがとうございます。また来てね。朝早くから夕方出発とか夕方には終わる。夕方には終わるの、かた頑張って。いつも朝早いよね。頑張ったね。メガネさんこんにちは。でも時々神奈川まで行ってやってもらって。あ遠いね出張やん、出張。あーくしゃくしょ。勝利やっぱり今のところ次になるの海賊フェスっぽいからよろしくね。分かった、楽しみにしてるよ。頑張って仕事。チラリュウキ、やは明日のためにも目、そう怖いよね、すぐ目やるやん。そう週のことね、結構知ってる人は分かる。あるあるの、本当あるあるじゃない。週での目が赤くなったり腫れたりさ、どうやなっちゃう。明日来月駅の海賊フェス、あこれ言ってたかいつか。しんふみさんこんにちは、ありがとう。そうすぐに触っちゃうから、もう終わった瞬間に目薬をしてコンタクト外す。片方コンタクトで過ごす今日の夜は、ね、多分今一番辛い時なの。しょりちゃん明日も頑張るよ。なんかいつも辛い時更新してる。辛い時更新してるの、どういうこと。つい奥のデビキラさんこんにちは。ピンクヘア。ここまでのおちひろの久しぶりだし。ハートおしさんこんにちは。橋本さんこんにちは。ドラさんさんこんにちは。セラッチ、めっちゃ初音も来てくれてる。わわわわ。セラッチさんこんにちは。セラガミさんこんにちは。タツオ DD さんこんにちは。トムリンさんこんにちは。さやちゃんさんこんにちは。木下さんこんにちは。谷本さんこんにちは、はじめまして。うん、辛くなったからホーム画面の勝利拝む。そう元気出るよ、ホーム画面の勝利見とったらね。うん、誰かが腰投げてくる。ごめんなさいね、明日ちょっと喉をめちゃくちゃねの万全な状態にしたくて、ちょっと喉飴食べて。私よく明日はじめましての、初めましてだな明日。やば。フロント。そう。最初ねバンズフロント7のね出演はね予定なかったの。そのライブの時間とかがなんかできる時間が伸びて適量になった。15分だけどね、まあ、前座みたいな感じだから見てくれたら嬉しい。あとはスケジュール帳に挟んでる勝利時期。嬉しい。水水石さんこんにちは。鷹の守護神さんこんにちは。ゴリランヨウちゃんさんこんにちは。あとしっかりツイッターのヘッダー勝利のままにしてる。ダメで置かれたら。キンちゃんさんこんにちは。マハラージャさんこんにちは。
私もだ。何がどうしたの？どうしたの？フロント？え、そうだっけ。本当に明日ね、なんかフロントセブンは髪型が決まってるんだけど、明日フロントセブンが終わってからバンズジャパンの枠15本しかなくて、どうしよう。なんか一応アビコさんにはなんかそのバンズジャパンに合わせてフロントセブン変えていいよ、今まではフロントセブン固定だったけど変えるの OK もなってるんだけど、しおりのプライドが許さなくてめんどくさいんだけど、ワンチャン10分でポニーテールできるかな、ストレートから巻きポニーテール、まあ、下決まってる巻きポニーテール、ね、リナちゃんが好きな髪型にしたいの。304名ありがとう、プリンちゃんやは。フロントセブン初やばいね、ちょっと緊張してしまう、初めてって言われたら緊張しちゃうんだね。 TT だけど使用人が背落ちだから、これ本当ありがとう。ピョーシさんこんにちは、マジでねむねむさんこんにちは。眠たそう、私もフロント入れるかな。うん、入れるじゃない。マリナちゃんさんこんにちは、 HG だけどしおり治安が一番。 HG って何。森のぼっちさん、ぼっちさんこんにちは。さきこんにちは、みみみるこさんこんにちは。よちこんばんは、寝る前に見に来た、ありがとう。ほう、レイザーラマン何言ってんの。南北さんこんにちは、森のぼっちさん赤ちゃんこんにちは、赤ちゃんですじゃないけど何言ってんのか分からなくなっちゃった。ファッションお疲れ様でした、ありがとう。本当に短めで申し訳ないんだけど、おしまいにしようと思います。あ、明日はですね、渋谷ストリームホールにて単独ライブ、不定期定期公演のジャコブ東京っていう単独ライブが行われるんですけど、ここでリーダーのミンさんとリュウちゃんと同期のレナちゃんが卒業するので、ぜひ来れる方がいたら本当に来てほしいです、お願いします。本当に来てほしいです。現地、明日こそ現地しか勝たんです、本当に来れる方は。誠さんこんにちは、配信お疲れ様でした、ありがとう。ザッキーハート役ありがとう、ありがとう。この後もやること頑張る、頑張る。4時ぐらいになれるように。アルパーチョリさんこんにちは、ということで、ふーちゃん本当に気をつけてきてね、明日来てくれる人は気をつけてください、よかったら水のペンライトを持ってきてください。そこぎくんおやすみね、おやすみ。ミントンちゃん今日も来るありがとう、もし明日か、多分配信あると思うんですけど、見れる方はぜひリアタイしてほしいし、もうその同じ時間で見れない方も遡りというかのアーカイブできるから。明日のライブ諸事情で参戦できなくなってしまったから、メイちゃんの生写真をってこと、いつまでに事務所に送ればいいかリプした。でもともと来る予定だったの、あれ、おすみちゃんで、そう、お休みするよ、おやすみ。カッシュさんこんにちは、ヒロさんこんにちは、しおりちゃん趣味配信ありがとう、ありがとう、マッサまたね、ということで本当に短めでなんかせかせかしてすいませんでしたけれど、終わります。明日は楽しみましょう、みんなで、みんなタオル持ってきてください。バイバイ。ゴストレイちゃん、おつおやす、おやす、感染者が減ればよかった、そうだったの。さきお疲れ様、ありがとう。むすしののうえのとしすしさんこんにちは。出した。でも涙はもう取っとくとかやめた。今日は知らない。もう、ね、出るんだったら出す。
ございます。